こんなにスッカスカの基板もなかなか見ない。はいどうも、こんばんにちは。それではジャンカ族やっていきましょう。パックマン。シンプル。スピーカーでかいやん。でかいね。ピエゾのやつだね。基板が1枚ドンと。だね。こんなにスッカスカの基板もなかなか見ないけど。スッカスカじゃねこれ線がこれ。あ、それ裏じゃなくて？裏だけど。表面にはびっしりこう。あ、そうだね。表面にはね。ついてるんじゃなくて？表面にびっしりか。そうか。そうだね。裏面なんかな。グラウンドしか回さんから。グラウンドとかデータ。そんなだって、つるんとしてるわけね。なんか、電池、あ、そう、で、これ電池外しないと繋がってるの。あれ。